アムロ風実況ガンダムオンライン実況者のエテポンゲです。よろしくお願いします。速報、木星帰りのジョーがデラックスガシャコンに登場しました。どうやらこの機体はもう壊れ機体認定されております。なぜかというと、このジョーは、アーマー値がものすごく高く、なおかつ、自己再生機能を持っているということが今入っている情報では確認できております。やっとガンダムオンラインにも超速再生機能が、実装されたということですね。これはもう当てるほかありません。正直ね、フルアーマーガンダム TV だとか、ここら辺のやつも欲しかったのですが、やはり木星帰りのジョーは、これは何としても手に入れておかなければならない。今後のガンダムオンライン界をね、生き抜くためには絶対に必要なモビルスーツの一機です。みんなもね、当てて、みんなで木星帰ろう。なんか格闘がね、すごいらしいですね。格闘が なんだこう すごいね、この胸板、さすがジョーだな。ダサ。ジュピトリスで計画開発された PMX シリーズの最終完成型、機体各所に50機ものバーニアンが装備され、巨体からは想像もつかないほどの高い機動性を発揮する。これですね。この覚醒アクションキーを長押しすることにより機体性能が大きく上昇するが、徐々にアーマー値が減少、ゼロで大破し戦闘不能状態になる。覚醒全てのアーマー回復効果、弾数回復効果無効、緊急アクションキーでの搭乗広い運搬負荷、発動時アーマー値が3倍になり、3倍、通常の3倍、全回復、あ、これのことか。与えたダメージ2倍、機体移動速度 30% 上昇、ジャンプダッシュ時のブースト消費量 50% 軽減、ひるみ無効。こいつはもう当てるほかないな、これな。でね、武器はね、この、格闘がいいらしいです。なのでね、コンバットカスタムをね、狙っていこうと思います。もう追加装甲だとか、高機動カスタマイズだとかをね、引いてしまった、ジョーユーザーはね、直ちに、そのジョーを売却することをお勧めします。邪魔です。邪魔。さあ、もうね、ちゃんと、デラックスチケット12枚、10枚以上ね、用意しておいたので、今日はね、もうジョーを作成するためにね、時間をたっぷり用意していますので、サクッとジョーの金図を引いて、制作し、なおかつ、一戦参戦しようと思います。よろしくお願いします。最近、虹色の枠が出なさすぎるな。おかしくないか、これは。ちょっと待って。ゴミ回収車がちょっと静かにしてくれないかな。ちょっと今、ゲーム実況して、ああ